おー、すごい。後ろ内部構造こんな感じで。マカフレーム大好きなんですか。マカフレーム、まあ、これも機械ですよね。この機械があって、でそれでせっかくならデザインしてみようということで。戻すとマカフレーム。ここの後ろ切り飛ばして固定してます。あ、じゃあハリケーンソニック使ってから今日ソニックカラーなんですね、これ。そうです。ハリケーンフレーム。そっちか。やっくんのマスミンですね。かっこいいね。完璧。あ、じゃあ、はい。はい。いや、もう勝ったと思ったの。本場でよかった。ありがとうございます。ああ、入った。始めまーす。
シが違う、シャーシが違う、シャーシが違う、シャーシバラバラ。さあ、水上様へ。よいしょ、よいしょ。さあ、マッハちゃんカップ最強決定戦です。本日のマッハちゃん1位が決まります。それぞれのマッハフレームの思いをマシンに乗せて寿司をスタンバイ、見事に決めます。初めにマッハフレームやんなきゃダメですからね、これ。どこり龍のさん。はい、じゃあ上の方にどうぞ。おめでとうございます。おめでとうございます。マッハフレームです。はい、おめでとうございます。2位は、香港タクシー。おラストだよってお仕置きされたやつです。ありがとうございます。あなたはマハちゃんカップにおいてマハちゃんへの愛情を発揮する優秀な成績を収められました。よってことにその栄誉を称えご了承します。令和5年10月29日に2月最高の席おめでとうございます。優勝、はい、レスピアアジアンチャレンジ2023スペシャル。そうですね、やっぱり僕はですね、まあ、レースには、負けましたけども、やっぱり皆さんの楽しんでいる姿を見たらもうそういうのも吹っ飛びました。本当に温かくアットホームな、まあ、ハチャンカップになったんじゃないかなって思います。
素晴らしい。何そのタイトル、サッカーのコーチみたいにしゃべる。いや、やっぱこういう前に立つとなんかなりますよね、やっぱね。でサプライズ参戦の、はい、ひなちさん、はい、そうです。びっくりしました。ちょっとどうしてもね、マッハフレームを作って参加っていうのはちょっと間に合わなかったので応援に駆けつけたんですけど、まさかの急遽実況をやることに、ね、はい、なりまして実況させていただいたんですけど、やっぱちょっとやってて走りたかったなって、走らせたかったなってっ思っちゃいました。いやでもめちゃめちゃ実況が上手くて最初にやってたリーダーよりも全然上手くて、今後はちょっと日向でいいんじゃないかなって、やったー思いましたね。私は俺があっての日向だから、最初やってなんか降ろされちゃったみたいな。なんでだっけ、あのマイクだよね。マイクのマイクの写真。そうだから、ぶっちゃけやる予定はなかったんですよ。ちょっとマイクがあの電池切れになっちゃったから急遽やったらなんかすごい上手だったって。なんか才能がね。そう、ね、ここでね新たな一面が見れてすごい良かったなって思います。またちょっと磨いていきたいと思います。はい。そして今日の主役さん。はい、本当に本当に本日ありがとうございました。本当にたくさんの人に来ていただいて、そして何よりやっぱマッハフレームがあんだけあると思う。爽快ですね、本当にすごいなって思いました。今後もやるんだよね。今後もね、そうですね、すごい今日ねリクエストを皆さんからいただいて、フルカウルカップリーダーやりませんかみたいなお声をいただいて、即答です、やります。イエーイ。来年2024年フルカウルカップやります。フットバーニングサンカップやります。イエーイ。今持ってますね。そうなんです、ちょっとこれ私が本当にミニ四駆始めたての時にコンデレに参加するって言って作ったマシンなんですけど、いろんなゴッドバーニングさんを作ってみんなで走らせて対決したいなと思うので、ぜひ皆さん今のうちゴッドバーニングさん探し回ってください。本当だね、はい、ちなみにあのゴッドがついてるバーニングさんじゃないとダメなので、それでお願いします。そうそう、ね、はい、ゴッドじゃないとね。そう、大賀日向なので、こんなに名前とマッチングすることないと思って運命感じちゃったんで、いつかやりたかったので、やりましょう。やりたいです。やりましょう。じゃあいよいよ、はい、ミューズミニ四駆部の新たなる活動が動き出すと、はい、そうですね、まあ、そのうちあのミューズミニ四駆部×アルディカップとかもね繋がっていくと。出しますよ、ここに動画、言ったな。アルディサンカップも、まあ、第2回、第3回で多分やられていくと思うんで、うん、どこかでコラボ、ミューズカップとコラボと。でも早々に次みたいな、もう次みたいな。皆さんのおかげで本当に楽しくて、もう2日前に誕生日を迎えて、こうやって生誕イベントができて本当にいい一日になりました。本当にありがとうございました。今後ともミューズミニ四駆部よろしくお願いいたします。お願いします。